はい、どうも、小太郎ですっていうわけなんですけどもね。はい、まあ、セカンドチャンネルやっていきたいと思います。はい、まあ、今回なんですけどもね。まあ、小太郎の、まあ、5月からですね。5月から7月までやっていましたね。小太郎の登山充実研究会ですね。はい、まあ、あれ一応ね、3ヶ月限定やったんですけども、一応、好評のご好評のためね、延長して、やっております。これからも、ずっとやるつもりなんでね。また、よろしくお願いしますっていうところなんですけども、ですね、そこでメンバー募集ですね、話していきたいと思います。はい、まず、一番ねメンバー募集したいのが中部地方と九州地方ですね。あ、今全体のメンバーで33人かないるんですけども、中部地方と九州地方がちょっとメンバーがちょっと少なめっていうところで、ね、改めて募集したいと思います。はい、ね、中部地方はですね、まあ言いましたら愛知県のみみたいな感じで言ってたんですけどもね、愛知県の山とか、まあ、その周辺の山、車で2時間ぐらいの山をみんなで登りたいなと思います。はい、大体ですね、浜松ぐらいかな、愛知県三重県の人ね、それで、募集したいと思います。それでね、3ヶ月1回そこでね、僕が訪れまして、それで皆さんで、山に登ったりとか、前日かな、町で お酒飲んでその後山登ったりとかね、なんかいろいろイベントしたいなって思います。はい、ほんでね、あと九州地方ですね、これも、大募集しております。はい、これも、前福岡って言ってたんですけども、まあ、福岡とか大分とか熊本に行ってのはその周辺の山ですね、を、登りたいと思いますんで、その辺にね、住んでらっしゃる方は、ね、ぜひとも、あ、もちろんね、宮崎とか、鹿児島とかでもいいんですけども、活動はその辺でしますんでね、ちょっと、遠いかなと思うんですけども、3ヶ月1回ね、その辺の山に行きまして、皆さんと交流を深めていけたらなって思います。はい、ほんでね、あとですね、関東と関西なんですけども、ね、ちょっとメンバーがね、ご好評のためちょっと多すぎましてね、ちょっとね、募集を締め切りたいと思います。ただですね、まあ、入ろうかどうか、迷っている方もいらっしゃると思いますんでね、9月9日に、募集を締め切りたいと思いますんで、今日から1週間ですね、迷われている方はぜひともね、関東、関西で迷われている方、入ろうかどうか迷われている方はぜひね、参加していただけたらなって思います。はい。でね、お値段の方はですね、まあ、普通の、ソロで入られる方は1650円月々で、夫婦割の方は、2200円となっておりますね。はい、まあまあ、どんな活動をしてるかっていうのは、まあまあ、オンラインで飲み会したりとか、まあ、買って良かったものとかをみんなでね、言い合ってね、今後、山道具を買う失敗をですね、買う時の失敗を防いだりとかですね、あとは、みんなで、まあ動画見ていただいたらわかると思いますけど、登山したりとか飲み会したりとか買い物ね、みんなで買い物したりとかね、まあそういった活動をしております。はい、でね、よくある質問でですね、平日の休みの方でも行けますかみたいなこと言ってたんですけどね、だいたい僕九州とか関東いうときはまあまあ5日から1週間ぐらいかな、行きますんで、まあその時ね、まあ平日休みの方はなんか前もって土日を有給取ったりとか、もしくは平日僕が、いる時に一緒に山に登ったりとかしますんでね、まあ平日休みの方も参加いただけるかなって思います。はい、でね、あと Facebook アカウントでやり取りしてますんでね、またそれで、Facebook アカウントを、持ってない方は登録してから、入会していただけたらなって思います。はい、まあそんな感じでね、まあ、8月以降かな、で9月10月11月もちょっと、このオンラインコミュニティね、小太郎の登山充実研究会続けていきますんでね、また関東の方面の方は、9月9日関西関東方面の方は9月9日締め切りで、中部、九州の方は大募集というところをね、また、参加していただけたらなって思います。はい、まあそんな感じで、ほな、さいなら。